こんな薄く飲みます。これはこのままピッていけるか。はい。まず香りはどうですか。もう甘い香りがする。またいい音しますね。うん。はい、乾杯。乾杯。うん。うん。そうだね、甘い感じだね。チョコレートみたいな感じのなんか甘さの、そんな感じがするな。最初なんか、樽っぽいような味も、感じもするような樽味の。うん、悪くないですね。いいね。グー。よいしょ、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 よいしょ。うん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 。よいしょ。
お、面白いぞ。よし。はいだ。さんこれ味付けこれを使ってこれも使ってくださいね。よかったら。うん。これにしてもうまい。
サイトもできました。うん。うん。いいね。うん。
うと油断不能な遅い道、日常から一歩踏み出すと気づく長い歴史の面影が溢れてると走れ思い描く未来へ放て君らしい輝きをたくさんの笑顔と涙が紡いできたこの街で掴め目の前にあるチャンスを届けまだ見えぬ夢にまでたくさんの勇気と希望が君にはきっとある
集完了。はい、こんなとこですね。やっと雨が上がった。太陽がうっすらぼんやり。はい、こんなとこでした。では。